まーちゃん来た来た。まーちゃん来た来た。んーちゃんまーちゃん。大丈夫？ね、まーちゃん今日点滴お疲れさんでした。まーちゃん今日ビタミン C 注射してきたんだよね、まーくんね。今日はですね、噂の代替療法、免疫療法のですね、高濃度ビタミン C 注射っていうのをね、やってきました。まあ、最初なんでね、まあ、量は少ない、容量が少ないっていうのと、ビタミン C をね、注射するにあたってですね、体の中にこの G6PD、抗酸化成分の濃度維持に必要な赤血球にある酵素、これが遺伝的にないと、まあ、発作が起きちゃうことがあるそうなんですね。で、これを調べるためにですね、G6PD テストっていうのをね、まあ、1万3000円ぐらいでしました。2、3日後に結果が出るそうです。で、まあ、高濃度ビタミン C 自体はね、1回1万円で、まあ、週に2回、あるいは1回、週に2回通う人はね、なかなか無理ですよね。なんで、週に1回でもまあいいけど、週2回の方が、まあ、パフォーマンスは上がりますということですね。でまあ、消炎鎮痛効果があるっていうのと、まあ、免疫力が上がります。で、これですね。この免疫力を上げることによって、まあ、癌細胞をぶっ殺すということですね。ちょっと荒い言い方ですけど。うん、まあ他にもね、抗がん剤とかと併用することもできるし、まあ、抗がん剤はね、もう見境なく、味方も敵も関係なく、細胞をぶっ殺すっていうのが、まあ、抗がん剤。で、ビタミン C の点滴っていうのは、まあ、いい細胞は残し、いい細胞はね、そのビタミン C が出す過酸化水素っていうのを分解できるらしいんですよ。強力に分解する能力があるらしいんですけど、癌細胞っていうのはね、そういうのがヤバでね、備わってないらしいんですよね、その機能が。なんで、癌細胞のとこに、たくさんその過酸化水素が発生して分解できないのが集まってきて、で、癌細胞はそれで死滅しちゃうということなんですよね。まあ、これね、まあ、効果あるかは、わかんないんですけどね。気慰め程度かもしれないんですけど、まあ、副作用は極めて少ないですと。ほぼないですと。で、これね、一応ワンコ用じゃなくて人間用にね、開発されたらしいんですよね。超高濃度ビタミン C 点滴療法。で、まあ、ビタミン C 点滴は、ライナス・ボーリング博士、ノーベル賞を2回受賞した先生によって発見された驚くべき癌補完療法です。補完療法なんですね。これだけでは倒せないです。まあ、癌細胞だけを殺すっていう話ですね。で、アメリカの国立衛生研究所やアメリカ国立癌研究所などによって発表されたんで、まあ、インチキではなさそう。一応、なんかね、れっきとしたところが発表してるんで、まあ、大丈夫そうかなっていう感じはしますけど。そうですね。で、今日はこの、受けれるかっていうのの審査と、1回目の癌の、点滴をやりました。まあ、濃度はね、薄いらしいんですけどね。3回目ぐらいから高濃度になるんで、それまでにね、まあ、これの結果が来れば、2、3日で来るらしいんで。で、まあ、血中濃度なんですけど、これがね、800ぐらいになるともうね、ほぼ死ぬんですよ、癌細胞がね。これびっくりしましたよ、僕も。ほんまかいなと思ったんですけどね。だったらもっと普及しててもおかしくないのになと思ったんですけど、まあ、犬の場合はね、300から400の間に、血中濃度が来るように調整するらしいです。だからこの辺ですね。で、ガンの生存率はまあ 20% とか 30% ぐらいですかね。で、こっから先はどんどんもうやってもあんまり意味なくはないけど、著しくないということで、まあこの辺を目標にどんどん血中濃度を上げていくそうです。で、期間中にね、それやってるうちに、まあ、濃度を調べる測定をね、やるんですけど、2、3回やるらしいんですけど、まあそれ1回につき6500円ぐらいかかるそうです。で、今日ね、萌木の動物病院行ってきたんですけどね、結構高いですね。まあ、しょうがないっちゃしょうがないですけど。これが、その、血液検査ですね。で、エコーもやって、で、まあ、点滴1万やって、丸山ワクチンもね、もらってきました。お家でもやることにしました。で、オゾンの、まあ、注射でね、これも、まあ、免疫療法ですね。あとはもう、マロちゃんの免疫力、自分のため、自分で持ってる免疫力を上げるっていう戦法でいきます。